あれか、うん、何でしたっけ。お運びいただきましてありがとうございます。時刻10時の予定なんですけれども、定刻で出れたらと思いますので、動線の確保だけご協力いただけたらと思います。駅の、こちらの方、階段の方に入っていくところを、ちょっと人が通れるようにだけご協力いただけたらと思います。11時、定刻になりましたら始めさせてもらえたらと思いますので、動線の確保だけ、人が通れるようにだけご協力いただけたらと思います。今、千葉県を回して、10時に始めさせてもらえたらと思いますので、そこ、お送りいただいていいですか、ここ、人が来れるようにお願いします。そこの人が来れるようにだけお願いします。お願いいたします。さあ、本人がやってまいりました。参議
この10月に補選やるっていうんですよ。税金無駄に今回だけで22億円、あ、飛んで550万円、22億飛んで550万円7000円だと思うんですけど、それぐらいの新たな税金がかかる。本当一緒にやっとけば40億円無理なんですよ。これをですね、今の知事になった方と、そして今回対抗が出た上田さんが、自分たちが交換したいがために、したいがためにですね、今回の選挙戦わざわざこのタイミング10月でやらなきゃいけないようになってしまったんですよ。本当そうですよ。本当そうですよ。もうね、県民の皆さんを舐めてるとしか思えない。そしてさらに舐めてるのはですね、立花隆という人間はね、
まあ、私と会って2ヶ月しか経ってないが、やたら地頭がいいな。地頭、わかりますね。要するに試験選抜エリートの頭の良さとはまるっきり違う。まあ、この人は選挙が上手だ。正直言って俺の100倍くらい上手いんだ。そして今回は消費税が今月から 10% に上がりましたね。でも減税税率はポイント還元だといって実質的な税率は何度あるかご存知ですか？ 3% ってです。 5% がある、 6% がある、 8% がある、10%、 5種類もあるんです。わけが分かんない。軽減税率に至っては生きてる牛は 10%、 枝肉になると 8%、 ペットフードに加工されるとまた 10%。 なんじゃこれは。コロナミン C は 8%、 ヒポピタンデーは 10%、 ヘパリゼキングは8% と 10% 両方ある。まあ、こんなね、天下の奇策ですよ。悪いけどね、アベラミックスはこれで終わります。積極財政、金融緩和、構造改革やらなきゃいけないのに、増税2回もやっちまった。金融緩和をやらなきゃいけないのに、今の黒田日銀はサボってる。それどころか金融引き締めをもう3年前からやってるのが現実なんですよ。だから景気は悪くなってるじゃありませんか。昨日おととい発表の景気動向指数、明らかに下降局面じゃありません。そんな時に増税をやる、なんでそういう奇策をやるんだ。だったら、この補欠選挙で、そういうことを訴える候補者が必要じゃないか。10% ぶっ壊して、5% にする。まあ、私はね、全品目軽減税率にしましょうって言ったんですよね。わかりますか？全品目を軽減税率に、車、電気車、ね、レジ変えちゃった人たちもできるんです。大体、財務省のけしからんのは、日本の財政が危機だ！ドーンと言ってる。皆さんは、1000兆円の借金があるっていう話だけ聞かされるでしょ？でもね、なんと、立花さんはバランスシートが分かるからね、元経営マンで、バランスシートの借金の反対側には資産があるんです。日本は世界一大きな資産を持っている国。アメリカ合衆国連邦政府のなんと3倍以上の資産を持っている。その大半がお金だ、金融資産だよ。有価証券だ、預かり金だ、特別会計にごっそり溜まっている金融資産、なんとそういう資産が500兆円以上あるんですよ、ね、そうするとネットの赤字は1000兆円じゃなくて500兆円。でも政府には子会社がある、日本銀行ですよ。この政府の子会社日本銀行はなんと500兆円の国債を持っている。どうですか、計算したら借金ゼロじゃありませんか。なんでこれが危機なんだ。結局膨大な資産が流れ込んでいる天下りネットワークをそのまま温存して、皆さんから税金だけ巻き上げよう。
くなる。バカ言うんじゃねえよ。結局こういうフェイクに騙されないようにするには、この国政選挙という大チャンスで立花隆がこの正論を書く。
少ないんですよ。だから私は壊れたテープレコーダーのようにずっとずっと何十年も聞き続けているんですよ。渡辺芳美、どっこい、生きてますよ。私は私という強烈な血頭のいい味方を得て霞が関をうわぁ特権駅をうわぁ立花たかしてうわぁ皆さんいいですか、そろそろ変わります。では最後にもう一発、立花たかしてうわぁ。それでは大変長くお待たせしました、渡辺で語る男、行動力がある男、この埼玉の補選から一本が変わっていきます。お待たせしました、立花隆です。本当に平日のこのお忙しいお昼前のひととき、選挙の話なんでね、あんまり聞きたくない話をこうやって多くの方がお集まりいただきまして本当にありがとうございます。ここに上がってきた瞬間にこの選挙ね、勝てると思いました。いや、これはすごいわ。ちなみに誰も穂高議員がうちの党に入ってくれてなければね、うち今所属議員一人になってるんで、いなければ潰れてたんですよ。これ出れなかったんです実は。丸山議員がいない今まだね、まだ丸山議員入ってくれてるあれね、彼がいましたら本当にね、彼が国会でいじめられてた、悪いことを言って、やってはない、いろんなことを言って、一部謝ることもあったけども、国会議員の全ての人にいじめられて、で味方である維新の会の人にまたむちゃくちゃ言われてね、大事なのは自分ところの所属議員守ることなのよ、そういうこともせず、でも彼一人で頑張ってた、で、僕は丸山、丸山議員だったらうちのとこ来てくれるんじゃないかなと思って。で選挙のね、前日に声をかけさせていただいて、来てくれると思ったので、今回、彼のうちに入っていなければ、僕の選挙出れなかったんです。出ちゃうと、1億6000万返さなきゃいけなかったんです。政党の席もらえなかったんでね、だから、まず丸山穂高議員はこういうことで、うちの党に少なくとも大きな功績を残してくれています。もちろんそれだけじゃないですよ。丸山先生、ありがとうございます。みんなの党の代表の渡辺芳美先生、もう渡辺先生もいじめられてましたね。もうメディアにもむちゃくちゃ、もう8億円で熊で勝ったしか言われなかった。8億円で熊で買うわけないじゃん。8億円の金を何に使ったんですかと、ちょっと熊でもって言った瞬間、8億円で熊でを買った男ってやられたの。でももう今、演説聞いていただいたらお分かりの通り、ベーシックインカムのほか、お金のこと、国家のお金のことは、渡辺先生にお任せをすれば、もちろんね、教えてもらいます、もちろん、堀江貴文、堀江のこと、堀江貴文さんもですね、ベーシックインカムに賛成で、僕のポスター見てもらえば分かりますが、選挙ポスターね、立花隆と堀江貴文が同じ大きさで書かれてます。多分堀江貴文って書く人が相当いると思います。難しいことは分かりません。難しいことは無理です。渡辺先生にそこはお任せします。
難しいことは僕はできませんが、このように選挙の時に、こんなに集まると集まっていただけると思わなかったんですが、面白いことはまあまあいいので、そこは僕の分野でやりたいと思いますが、今回の選挙の争点もカメラの皆さんもお待ちなんで、選挙の争点は何か、それはね、不特権益 VS 反不特権益です。不特権益 VS 反不特権益というと分からない人多いと思うので、簡単に言います。悪か正義かです。悪か正義かなんですよ。簡単なことです。で、悪か正義かっていうと、どっちが悪かどっちが正義っていうことは皆さんによって違ってきます。それは既得権益の人たちは既得権益の人を守ってくれる人を守りますよね。仕事出しますよね。知事の仕事、知事に票をくれる人に対しては税金を使って仕事を渡します。だから既得権益の恩恵、その既得権益によって利益を受けている人、まあ、例えば既得権益から税金でお金もらって住んでる人がいるわ、そういう人は既得権益は正義ですよ。で、税金とは一切関係のない人生を送ってるっていう人はもちろん反既得権益が正義です。正義とは何ぞや。それは生きることです。生きるためには生き物は何をしても許されるのが正義です。ですから正義と悪の戦いなんですが、皆さんの中でどちらが自分にとってこの私と上田候補どっちが正義なのか、自分自身の心で判断して投票所に足を運んでいただきたいと思います。既得権益対非反既得権益、悪と正義です。私の方はもちろん自分が正義だと思っていますが、正義対悪の構造です。今日は既得権益のその中心にいるのが NHK です。でも NHK というのが既得権益の一番真ん中にいて情報を操作します。今日はね、昨日メンタリストの DAIGO さんが言っていましたけども、大きな既得権益と小さな既得権益、強い既得権益と弱い既得権益があるんです。既得権益って何ですかって言われて、さっきも質問されましたが、皆さんご存知、東京都中央区議会議員、二瓶文則区議会議員、いますよね。あれは明らかに既得権益なんですよ、皆さん。つまり、嘘をついて税金や、まあ、お金をもらっている人のことを既得権益って言うんです。皆さん騙してるでしょ。 NHK の被害者を守る気もないのに、選挙の時に NHK の被害者を守ります、 NHK から国民を守る党の公認候補ですと言って当選した途端にたった130万円のお金を貸すこともできなくやめていった。これを既得権益の始まり始まると言うんですよ。だから僕は固い。そうすると、まあ、ちょっとやりすぎた部分もあって、誤解されている部分もあって脅迫罪の今疑いがかかっていますが、僕は脅迫罪で捕まったわけでも、逮捕されたわけでも、有罪になったわけでもないんです。警察にちょっと話を聞かれただけ。なのにメディアは、うわーってなるんですよ。書類送検されたんですか、書類送検されたんですか、カメラで映像からください、書類送検されたんですか。でもう、うわー、立場は悪人、こいつは書類送検された。反対したってやるのが、これがメディアですよ。テレビの怖いところ。でも僕は犯罪者でありませんよ。こうやって選挙出てるんじゃないですか。これは何よりも証明でしょ。で、おととい僕が選挙、参議院議員辞めて、この異例中の異例ですよ、参議院議員辞めて参議院議員の選挙出てるんだから、おかしいんだって。どう考えてもプルプルパーなんですよ。これね、既得権益の人から見たらはぁーって感じなんですよ。何してんだよ、この人6年間3000万円の年収もらえるのに1億8000万円捨ててしまってるよ。既得権益の人は
はぁなんですよ。でも僕はそんなのどうでもええわって話が、そんなのね、既得権益と戦ってるのに自分が既得権益になったらかんやろ。だから一昨日記者会見したら今度テレビやシーンとしてる。いやいや、こっちが国民が知るべきニュースなんですか。で、僕が書類送検されてた有罪が確定して裁判の判決が出たならニュースになるのは分かりますよ。警察は警察に書類送検しないと警察が捕まるんですよ、刑事訴訟法違反で。ね、もう容疑者、検事をかけたら警察は検察に書類を送らなければいけない、刑事訴訟法の246条に書いてる。それをしただけでマスコミは今から言っていいですか、今夜の9時ですけどまだ金塊がありますかって言ってね。いや、ほんとあの時にね、こいつらほんまアホやな、カモっていうか、要はね、既得権益を守るために必死なんですよ。立花がもうこの国会にいたら、俺たちテレビ局の利益が奪われてしまう、お姉ちゃんとエッチができない、たくさんの給料がもらえない、テレビ局の人たちそんなことばっかりしてるんじゃん。もう赤坂のとこ行ったらね、TBS、僕昔、TBS の中にボトルまでありましたよ。あの、個室のね、あのキャバクラとかに接待されるんですよ。お兄さんとこんなことばっかりしてもらって。お兄さんとこんなことばっかり遊んでるんですよ。で、そういうことができなくなるから、立花を潰せって、既得権益者が思ってます。これが既得権益の人たちですよ。正義の行動をすること、本当のことを言う人間を、テレビや新聞で徹底的にいじめる、いじめられたのはこの横についる2人。彼もそうですけど、僕も何人とも。いつ何人とも。それで、みんないい人ですよ、間違いなく、多分。過去閉じですって意味があるんだ。不起訴。全く無罪っていうか、悪いこと何一つしてない、違法行為しかしてない。野田くん、どこ行くの。野田総理くん、逃げないで。いや、もうね、だから正義か悪かというのは道徳じゃないんですよ。自分にとって都合が良ければ正義、都合が悪ければ悪なんですよ、皆さん。ここをね、間違いなくしていただきたい。だからテレビ局の人たちは当然立花を悪とするのは当たり前ですよ。だって NHK をぶっ壊すって言ってるんだから。 NHK ぶっ壊されたら民放も潰されるじゃんって誰も思いますよね。いや、その通りなんですけどね。あの、仕事なくなったらうちの会社で何人かは雇いますから。あの時に、あの、浦和駅前で立花さん撮影したカメラマンですと言ってもらえば優先採用しますから。そんなこと言ってなんかね、まあまあ、でもね、もう既得権益、これはね、本当に皆さん、ぶっ壊さなきゃいけない、もうその代表格は NHK であってね、で、その既得権益の人たちが消費税を 10% にしたんです。自分たちがたくさん、多分あれ、どれなんでしょうね、貯金をしてるのに。利息が欲しいとかいろいろあるんでしょうね。要はお金持ちのために消費税を 10% にしてるとしか思えない。だからここはね、しっかりと消費税 5% に戻していく、税率下げて税収上げる。これ何でしょう、税率下げると皆さんお買い物するから国の収入増えるんですよ。ここはね、ほとんどの経済学者が言ってますよね。違いますか。あんまり言ってないらしい。でも僕が知っている人は大体そう言ってますよ。まあまあ、あの、著名な方は。だから例えば、カズヤさんもそうですよね。あの、YouTuber のカズヤさんもそうだし、三橋高橋さんなんかもそうだし、あと、なんかいるじゃん、高橋教育先生もそうなんです。だからまずね、今やらなきゃいけないのは消費税下げるっていうこと、絶対やらなきゃいけません。で、どうしても足りないときは、贅沢品の消費税を上げる。ここはね、あの、今、軽減税率って言ってるでしょ、公明党さんが言って。8% と 10% って、いらんでしょ、そんなの。
8と10だったらもう絵は全部10にしてくれと思う人が多いんじゃないですか。でそういうのじゃなくて、例えば紙袋は 5% で、国産のカバンは、ね、10% で、外国のビトンのカバンは 100% とか、こういうのが税率かけるんですよ。で、慶応は 5%、カローラ 10%、ベンツは 100%。 そうすると、俺ベンツ乗ってるよね、量産税金払ってるね、お前らできへんやろっていうお金持ちも喜ぶし、いや、ああ量産税金払っていただきありがとうございますなるわけですよ。だから、もっと 大胆な税率変更しなきゃいけないんですよ。お金持ちは税金使いたいんです、払いたいんですよ、本当は。お金使いたいのに使い方法がないから、外国に行ってね、カジノやってる人とかもいっぱいいます。まあまあ、ちょっと経済のことが無理じゃないので、何かあったら渡辺芳美先生と堀江さんに聞きますから、僕はそうはできません。で、NHK の問題はね、これはよく言われます。お前 NHK のスクランブル放送のための仕事してんのか。でそれがね、それだけやってたらこんなに多くの人集まらないんですよ。で最終的には NHK という既得権益のど真ん中にいるわけですから、一番強い既得権益なんですよ。そこまでたどり着くまでにいる、いわゆる弱キャラっていうんですか、NHK はラスボスなんですよ。だその弱いキャラ、その一番弱いキャラが2年海の日なんですよ。既得権益の、ね、一番弱い。そこから順番に潰していかなきゃいけない。ね、将棋では歩を取って、桂車を取って、桂馬を取って、飛車角を取って、王様っていう順番。だから僕は NHK のスクランブル放送の実現を諦めたわけでもないし、当然そこについては一切触れていない。NHK のスクランブル放送を実現するために、その NHK を守っている既得権益、労働組合、ね、あと、経団連ですか、そういったところ、他にもね、既得権益いっぱいありますよ。宗教法人なんかもそうだし、他に既得権益って何があるかな、警察とか公務員もまさにそうですからね。もうね、既得権益だらけなんです。だそこと戦おうとすると、むちゃくちゃ責められます。ね、一回負けた人たちです。一回負けた人たちです。堀江も負けてます。逮捕されてますからね。でもこれからはね、逆襲ですよ。これからの時代はテレビが、ありがとうございます、テレビがいくら国民の皆様を騙そうとしても、 YouTube があります、インターネットがあります。これからは選挙は YouTube を見て、この票を取るために YouTube で話ができないような政治家に何ができるんですか。こっち全部国民に訴えかけるがいいんですよ。どうしてわざわざテレビ局の取材を、ね、受けて、間接的な情報よりも政治家を直接 YouTube を使って国民の皆さんに正しい情報、自分の政策、思いを直接国民に伝えていけばいいんです。でも能力のない政治家は YouTube で喋るともうバカがバレちゃう。だから YouTube ではやらない、ね。夏祭りでね、ほんといつも言ってます。暑の夏りちゃうな。夏の暑い時に、あっちこっちの盆踊り行ってね、こうやってちゃんちゃちゃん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 、頭悪くなるって。そんな人たちが国会に来てるから、もう国会のもう見てたらね、みんな寝てるんですよ、って。3日間も僕国会本会に来ましたけど、まあ寝てますわ、こらして。前の大臣も寝てますわ。いや、まあね、そんな中でね、まあ僕も国会に行ったら寝てしまいそうなので、やめました。とにかくもう県知事選挙終わりますから、ただし今回は僕が当選したら繰り上がりがないので、きっちり3年弱ですけども、次の参議院選挙までは絶対にやめません。これはもう当選してやめません。もう今日見たら、私は勝ちます。ぜひ埼玉県民の皆さん、
次の日曜日じゃない27日ですね、ごめんなさい、17日後、10月27日が投票日です。正義と悪、どちら、あなたにとっての正義にぜひ投票してください。そしてこの俺を YouTube や Twitter、Facebook、ネットで拡散してください。今回の選挙はテレビ VS インターネットです。オールドメディア、新聞を含めるテレビや新聞対インターネット、YouTube のこの対決です。ぜひ拡散してください。埼玉県の皆さんは次の補欠選挙に行ってください。これだけで十分ですよ。立花に投票してくらいまでかかなくてもネットを見てる人は分かるはずです。どっちが正義でどっちが悪か、これは分かるはずですから、ぜひともね、選挙していただきたいと思います。すいません、何の打ち合わせもなくてたんで、このあとですね、私は、まあ、どこかで写真撮らせて、あの、握手させていただきますので、もし待てる方は、まあ、あっちの方にお越しいただければと思います。で、その後あのマイクを幹事長の上杉隆として、次の当選する浜田聡に、バトンタッチをしてですね、あのこちらのパネルは先生にも再度お話をしてもらいます。3時から NHK の政見放送があるので、もう皆さんとできるだけ多くの皆様と握手をして写真を撮りたい、それが私の思いですので、時間の限り、写真は1枚握手と写真で、動画でも構いません。 NHK をぶっ壊すって短い動画も OK ですから、あのその辺にお越しいただければと思います。あ、そういうことね、どっかでやります、この辺で。ということで、皆さん行きますよ。先に行くのは、一つケーキをお願いします。こっちもちろん、一つも触れるです。みんなでやりましょう、行きますよ。 NHK をお願いします。どうもありがとうございました。では、私の一応お聞きしていただきたいと思います。本人、この後、お手伝いになります。エネルギーで次の時代を絶対作っていくと思います。ぜひとも立花隆。